シーモス、あ、どうなんですかね、セーブね。ね。おのおの何とも言えないですけど。あ、でも言ったことすごくわかりますよ。その、ただほら、狙い、なんていうの、自分からそうしていくのか、まあ、必然的というか、自然そうなっていくのか、とか、いろいろありますよね。それについても、散々とか、もう常に考えてますけど。結局、あれじゃないですか、だって、自覚するっていうのは、なんていうんですか、まあもちろん人がいて自分自覚するっていう部分はあるんだけど、ある種その、どっか孤独にならざるを得ないっていうか、どうしてもね、ありますよね。やっぱコスト削減がだいぶプラスチックだから、ちょっとやばいこと、やばいこと。ちょっとあれっぽいですよね。P90、あ、マニアックすぎたからやめた。マンダさんなら分かると思う。P90 っぽい感じもしないでもないですよね。ちょっとだけ、少し。どの辺がだろう、なんかこの辺が。ちょっとっぽくないですか、はい、行きましょう。はい。あ、大丈夫だった。ね、似てますよね、ちょっとね。ちょっと似てますよね。少し似てますよね。いや、似てんなと思って。まあ、もしかしたら共通点あるかもしれないですよ。あの時期にこうデザインされたものが、その、あ、デザイン、なんていうの、デザインの風潮がそのまんまね、受け継がれてるとかあるかもしれない。すげえモダンでしたもんね、あれね。こうやってもうこう。あ、いいね。いいね、いいね。お、なんかすげえカメラって、俺はラチェットの口さん来ました。はい。はい、来ました。例のブツです。はい、来ました。はい、来ました。はい、しかも、2台。でーん、ですげえすげえ、でしょ?で、来たー やべ、おかしくなってきちゃう。これ、寝る前ですね、多分。で、しかも俺下パンツボタン開けっぱだから下がってきてんじゃん、判決だよ。え、あ、ただいま、あ、おかえりなさい、おかえりなさい。すげえすげえ、でしょ、野口さんならわかるでしょ、これが何かわかるでしょ、これがこれっすよ。で子供のおもちゃかっつうの、これ人のもんならこんなことしちゃいかんやろ。